燕弥彦消防本部が導入した健康保持増進プログラム。今日の公開トレーニングには50歳以上の消防隊員およそ10人が参加しました。あらかじめ測定した体力や健康状態のデータをもとに、専門のトレーナーが各隊員に合わせたトレーニングメニューを提供します。こうした取り組みの背景には、段階的に進められる公務員の定年延長があります。今後段階的に65歳まで引き上げられるため、現場に出る期間が長くなるのです。少しでも現場に長く出れるように頑張っていきたいと、地域住民のために少しでも力になれればというふうに感じております。こういう機会をせっかく組織が作ってくれたんで、体力維持に努めて、若い者に負けないような動きができればとは思っております。現在こちらの消防本部の50歳以上の隊員は全体の 28.3%。 しかし定年が65歳になる2032年には 53% になる見通しです。これから50代の職員が増えてくる中で、やはり消防職員の体力の維持、健康の維持というのは重要になってきますので、やはりこういったプログラムを十分活用してですね、長く活躍できるような体づくりに努めていきたいなというふうに考えています。隊員は定期的にテストを受けながら、いつでも現場に出られる体力の維持に努めます。